でも固まってないクッキーってめっちゃ美味しくない？ホットケーキの生焼けとかめっちゃ美味しくないあれ。大好きなんだけど。表面をある程度焼いて、で、中トロトロ、焼けてない生地のまま食べることあるよ。あれ美味しいんだよな。小麦粉生は危ない。何が悪さしてる？消化しきれないってどういうこと？今ずっとお腹にその粉があるの？そのまま出てくるんだ。そのままだったらどうでもよくない？細かいなんか、ペッシャプス。なんていうなんか表現ができない粉。シャップスみたいなさ、消化もう最初からしてあるようなもんじゃん。